シーザーを捕らえることに成功した一味は、海賊同盟を結んだローの策に従い、ドフラミンゴが治めているその戦場でローはデンデン虫を使ってドフラミンゴに取引を持ちかけ、ローの狙いはドフラミンゴが持つ人、そのためにシーザーを利用してドフラミンゴを引きずり出し、そしてドフラミンゴとの交渉。長官が来たか。乗ってればよし、乗ってなければ。ドン・キホーテ・ド・フラミンゴ七部会脱退、ドレスローザの王位を放棄。王様だったんですか。こんなにあっさりことが進むと逆に不気味だな。これでいいんだ。奴にはこうするしか方法はない。で、なんで俺たちの顔まで乗ってんだ。七部会トラファルガーロー、麦わらの一味と異例の同盟。ローに対する政府の審判は不明ですって。ドフラミンゴに集中しろ。作戦を進める。俺だ。七部会をやめたぞ。もしもし、俺はモンキー D ルフィ、海賊王になる男だ。麦わらのルフィ俺はお前に会いたかったんだ。お前が喉から手が出るほど欲しがるもの、俺は今持っている。あ、何言ってんだお前。ジョーカー、余計な話をするな。約束通りシーザーは引き渡す。今から8時間後、ドレスローザの北のことをグリーンビット、南東のビーチだ。シーザーをそこへ投げ出す。勝手に拾え。それ以上の接触はしない。寂しいね。成長したお前と一杯くらい。ガチャ。船はドレスローザにつける。目的を見失うんじゃねえぞ。ドフラミンゴはこっちで引きつける。引
引き渡しの時間までにスマイル工場の情報を集めろ。スマイル工場はどこだ？知らねえ。なんだよそれ。他は当たるか。お安い御用だ、キャプテン。貴様らは麦わらの一味、ドフラミンゴ様に手出しはさせねえか。俺たちはシーザーの引き渡し場所に向かう。頼む。そうだな。お前、ひし形のおっさんをひどい目に合わせた。マロン。ヴィラン。ジャイアン。Thank you.
私の時間だ。早く登場して小細工がねえか調べてやる。クロアシアか。工場は見つかったか。それどころじゃねえ。よく聞け。すぐにそこを離れるんだ。何言ってやがる。これからシーザー引き渡した。ドフラミンゴは七部会をやめてなんかいねえ。シーザーを返しても何の取引も成立しやしねえんだ。私を騙すためだけに世界中を欺いたってのか。そんなバカなことをするはずがないという固定観念が人間の盲点を生む。
たとえ七部会であろうと、そんな権限があるはずがねえ。もしできる奴がいるとするなら、天竜人くらいのもんだ。お前、まさか。もっと根深い話さ、ロウ。とにかく、お前を殺したかった。お前か、新たに海軍大将に特任されたフジトラ。噂はよく聞いている。実力は折り紙付きの化け物だとな。こらどうも恐れ入りやす。それで海軍は今回のローの処分をどう決めた？報じられた麦わらの一味の件、記事通り同盟なら苦労。彼らがローさん七部会であるあんたの部下になったのなら白だ。麦わらと俺に上下関係はない。記事通り同盟だ。不器用な男だおめえは。では称号剥奪で。冗談じゃねえぞ。おい、水の教育はどうなってんだ、野良犬が。目が見えるかどうかの次元じゃねえな。へえ、どうも。ほんの腕試しで。シャンプルズ。シーザーを連れて逃げろ。ヘヘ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 ヘ
俺の自由だ。エレワットガン。
合場所を確保しとけ。望むの。これで終わりだ。カイノル、メテオ、エワンドガン。
フラミンゴ様が話したいってよ。ほら。そんなところにいていいのか、麦わら。お前の欲しがるものがコロシアムにあるってのによ。ミンゴ、俺の欲しがるものってなんだよ。まあ聞けよ。飛びつかないはずがねえ。お前の兄の能力、メラメラの実だ。エースのメラメラの実。危険のエースの死後、人知れずこの世界に復活したメラメラの実を俺は手に入れたのさ。欲しいだろう、麦わら。兄貴の形見みてえな代物だ。欲しけりゃ取りに来い。俺欲しい、メラメラの実。エースの能力をどっかの誰かに持ってかれ。チャンスなら逃すな。後悔してもつまらねえ。こっちは俺たちにスーパー任せろ。行ってこい。うん、ありがとうフランキー。行ってくる。これで終わりだ。グローアップ、突撃エレファントガン。ショータイムだ。メラメラの実が欲しけりゃ奪い合え。派手にやってるじゃないの。あ、お前、俺たちを捕まえに来たのか。いや、この男はもう海軍を辞めているはずだ。なぜここに。ここにある工場を潰しに来たんだが、どうやらお前たちも同じみてえだな。なんだ、そうなのか。じゃあ味方じゃねえか。青キジ、何を考えている。俺たちの邪魔をするつもりなら。おお、こりゃ懐かしい顔に合うもんだね。まさかその子らに加勢するつもりかい。こいつらはなんだ。まあいい、古巣の連中と戦いたくねえんだ。ここは退いてくれねえか。
この状況じゃそういうわけにもいかんでしょう。わしも上の指示で来てるんでね。そうかい。じゃあ仕方ねえな。やるか。海軍が出張ってきてる間はドフラミンゴの派手な真似はできねえだろ。こっちに地下通路がある。そこから工場を奇襲しなさい。ぶっ壊しに行くぞ。じゃ、工場はお前らに任せた。俺は敵を引きつけておいてやるよ。ヒゲか。そうさ、久しぶりだな。ゼハハハハ。メラメラの実はうちのバージェスがいただく。まるでエースが俺の仲間になるようで嬉しいぜ。昔本人には断られちまったからな。エースの能力はお前らにだけは絶対に渡さねえ。取れるもんなら取ってみな。ウィーハハハ。このショーもいよいよクライマックスだ。ジトラ、麦わらたちを討ち取れ。加勢するように上からも言われてるからね。ここで意味なく暴れ続けると決めたのさ。覚悟しろ。
壊には準備が必要だ。敵をしばらく近づけるな。工場に近づく敵は残らず蹴る。ドフラミンゴの動きが気になるな。周りに気をつけろよ。よし、偵察に行ってくるぜ。手強くなったね。またの機会にしとくよ。よく海軍を動かしてくれたな、藤戸。麦わらたちの目的があんたの首だとするなら、大きな破壊も厭わねえでしょう。だったら、それを止めるのがあっしの正義。あとだ。うそなことを言うと。久しぶりじゃねえか、麦わら。海軍を追っ払うとはやるじゃねえか。お前、てめえの力、2年前の日じゃねえな。覇気も段違いだ。この2年、どこで何してたんだ。うるせえ。チャンピオンのやつはどこ行ったんだ。エースのメラメラの実を返せよ。ありゃ俺がドフラミンゴからもらったもんだ。てめえにやる義理はねえ。ドフラミンゴから、どういうことだ。てめえらと同じ同盟だ。四皇と七部会が手を組んじゃおかしいか。ぜはははは。麦わら、てめえは住んでのところでいつも生き延びてきた。だが今日という今日はそうはいかねえぜ。麦わらの一味はここで。